長崎にひっそりとオープンした私、玉田圭司が営むバー。本日も素敵なお客様がいらっしゃっているようです。玉田圭司のたまりバー。本日は出張たまりバーということで、本日はキャンプ地である沖縄でお送りします。本日のお客様は背番号13番ミッドフィルダー加藤勝選手です。どうぞ。お邪魔します。どうも。こんにちは。こんにちは。元気ですか？元気ですね。ちょっと疲れてますけど。じゃあもうこの元気な飲むゼリーで。飲みたいっすもん。見てよ、沖縄県産マンゴー。沖縄の飲むゼリー。こういうのが一番疲れ吹っ飛びます。一番食べるでしょ。あとね、これね、ビリンパラン。知ってるでしょ、ビリンパラン。あ、ピリンパラン聞いたことあるんですけど。聞いたことある。俺聞いたことないんだけど。なんすかこれ。いや、ピーナッツ。じゃあ、もう食べて。ありがたいです。いただきます。ちょっと飲む、俺も。これセンスいいっす。センスいい？はい。甘すぎず。いいの選びますわ、タマさん。でしょ？あ、いいね。ハマってるもの何の？ゴルフっす。ゴルフやってんの？はい。去年から本格的に練習はしてないんですけど、うん、ホールを回る感じで。え、俺も去年からちょっと本格的にやってんの。本当ですか？誰と？選手と？神戸選手です。徳さん、俊樹くん、あとは、まあ、串だったり、うん、あと若いのはクワ、ヒジリとかですかね。ちょっと入れてよ。いや、本当やりましょう。うん。周りもみんな同じぐらいのレベルなんで、うん、ちょうどみんなに回りやすいですし、やっぱチンプレーもその分起きるんで。ああ、それが面白いよね。それが本当に面白いです、うん、チンプレー待ちみたいな。クワとか振ったらクラブ飛んだったりするんですよ。それはやったことないわ。本当思い出しただけで。子育て聞きたいんです。いいパパだっていう話聞いてんだけど。いいパパはしてますけど、うん、今離れてるんですよ。ああ、そっかそっか。で、今年から来てくれるんで、うん、まあ今めっちゃワクワクしてるんですけど、そこに関してはそれはいいね。今5歳と3歳になったところなんで、でしかも結構おてんばでも運動大好きって感じなんで、うん、何でもある公園連れてっても、うん、ひたすら運転やってるんですよ。ちゃんと見とかないとダメだよ。怖い。上捕まらせてあげないといけないんで、うん、もう一人絶対つきっきりで、そうだね、もう一人の子とか見てられないんで結構大変なんですよ。一緒に住みたいっす、早く。ちっちゃ声。同じの選手いきましょうか。澤田選手。あ、澤か。はい、澤と、まあ、エジ君もそうですけど。エジ君？エジ。エジ君って呼んだ今。エジ。エジね。まあ、澤はあんまり自発的に喋らないですけど、でも結構今年、あ、まあ、去年もそうですけど、喋ってる方だとは俺は思ってます。俺はあんま2人で喋ってるイメージがないんだけど。本当ですか？でも澤結構毎日喋ってますからね。ちょろっとぐらい。ちょろっと。その、まあ、年齢一緒なんで、うん、今日の練習どれぐらいきつかったみたいな、その確認し合って、どんぐらい体張ってるみたいな。2人でもでもあんまさ、疲れてるとこ見せないタイプじゃん。そうですね。ね、その中で隠れて2人で確認し合ってます。隠れなくてもいいんじゃん。ちょっとこっち来てっつって。さあでも喋るようになったような気もする俺。あ、本当ですか。うん。ちょっと自覚が出てきたのかもしれない。あ、でももう結構若い選手と喋ってますよね。あ、そう。アリちゃんとかもそうですし。
2023年シーズンにかける思い、家族も来ることだしさ、スローガンにその J1 っていう言葉が入っているってところに重みを感じますし、そこに本当チームの覚悟を感じますし、あとは本当選手がどれだけ結果出せるかだと思うので、上がるからには、上がるためにはやっぱり、練習の質だったりレベルをまず上げるところからそこのレベルを高いところに持っていくためには、やっぱ年上の選手、自分も含め若い選手が見たときに、あ、これぐらいは絶対やらないと試合絡んでいけないんだっていうようなラインをまずしっかり作りたいと思いますし、自分そこまで得意ではないですけど、その厳しい声だったりそうだね、練習を締めるような雰囲気作りっていうのはチーム全体でもやっていきたいですし、まあそういうのの積み重ねが本当昇格につながると思うので、今年はもう違うってこと、今年はもう本当に一体感、一体感、一体感でもあるね、はい、練習見てても一体感はあるけど、その厳しさであったりとか、その練習の質みたいなものはもうちょっとまだまだ足りないなと思うけどね。どう出せばいいと思います？いや、厳しさの中に楽しさも絶対俺は大事だと思ってるから、はい、なんかミスした時とかにガッて なんか言うっていうこともすごい大事だと思うし、はい、なんかそのメリハリみたいなのがあってもいいかもしれないね。喧嘩みたいな、一見喧嘩に見えても全然俺はいいと思うし、はいはい、それがあのわだかまりなく練習終わったらスパッて切れるのは全然俺はいいと思ってるから、そういうのは別にそれが正解かどうか分かんないけど、はい、そういうのがあってもこのチームはいいかもしれないね。特になんかマサルみたいな人がさ言ったらあってなると思うしさ、そうさね、うん、なると思う。最初は不自然かもしれないけど、はい、やっていけば多分自然に出てくるだろうし、そういうところを見せたらピリッと締まる部分もあるかもしれないね。はい、チャレンジします、少しずつ。あっという間の時間でしたけどちょっと閉店となりますもん、はい、どうでしたか？自分が思ってるようなことを言えましたね。俺は思ってることは言えましたし、逆にそのタマさんのアドバイスをもらえたっていうのがすごいアドバイスかどうかわからないけど、いや、有意義な、有意義な時間じゃないです、良かったです、はい、俺もなんかマサルとこういうゆっくり話すことあんまなかったからね、そうですね、話せて良かったです。最後にじゃあファンサポーターの方にメッセージがあればお願いします。ファンサポーターの皆さん、今年こそ J1 昇格に向けてチーム一丸となって戦っていくので応援よろしくお願いします。そして、まあ、今年から少しずつファンサービスも解禁になって、サポーターの皆さんと触れ合う機会も増えてくることが本当選手も嬉しいので、練習もぜひ見に来てください。じゃあもうすぐ開幕なんで、もうすぐ開幕ですし、はい、まあ僕自身も楽しみにしてるし、ファンサポーターの皆さんもすごく楽しみにしてるので、まあ、目標に向かって頑張ってほしいなと思います。はい、本日のゲスト、お客様は加藤勝選手でした。ありがとうございました。